で、日本の和文化を、代表する、和歌の世界、徳川博物館の大手鏡について、研究チームを設けております。本日はその研究チームの中から、日本大学の金子先生に、ご発表をいただきたいと思います。この大手鏡につきましては、2007年の、大徳川展はじめ、いろいろな展覧会や書道の、教科書に、採用されておりますが、前代研究は、今回の、金子先生、そして名古屋先生、そして法政大学の池田先生の研究チームによって行われるものが初めての研究でございます。本日は、書斎されている進出段階の位置づけを中心にということで、学会でもまだ発表されていない新資料の、ご発表と伺っております。それでは金子先生、よろしくお願いします。そして今度発表のコーディネーターは名古屋先生に引き続きご務めいただきたいと思います。コメンテーターは引き続き竹内先生、竹山先生にお願いいたします。それでは日本の方、名古屋先生、はい、お任せしたいと思います。よろしくお願いします。進行とか今聞きました。始めてくださいということです。それでははい、ただいまご紹介に預かりました日本大学、非常勤講師をしております金子香織です。徳川ミュージアム所蔵、大手鏡について、秀載される進出段階の位置づけを中心にと題して、発表させていただきます。まず発表資料の確認ですが、資料は用紙集の68ページから91ページ、になっております。76ページ以降は、白黒ですが、本発表で取り上げる個室切れ、今回の手鏡にですね、秀載されている個室切れの本当に一部ですが、貴重な資料を、掲載してございますので、そちらを、ご参照いただければと思います。またパワーポイントではカラーの画像、またはですね、それ以外の画像も補って、発表を進めてまいりますので、お手元の資料と合わせて、ご覧いただければと思います。また手違いでですね、本手鏡秀載の個室切れ一覧が、抜け落ちてしまいましたので、本日別釣りで、B4 版の資料をですね、お配りしております。こちらも合わせて、ご参照いただければと思います。さて、本発表では、徳川ミュージアムに所蔵される手鏡、大手鏡について、調査した成果を発表、ご報告させていただきます。徳川ミュージアムに所蔵される大手鏡は、横型の大きな折り状で、全3畳、計291葉の、個室を集載しています。これまで平成25年度より調査が行われ、平成26年度、27年度の開口商交換プロジェクト、水戸徳川家関連資料調査活用事業報告書において、本手鏡の紹介および秀載される名物切れを中心とした個室切れ十数点を調査報告を行いました。ただし、一般の方々への発表はですね、今回が初めてですので、事業報告書にて報告した内容とも一部重複しますが、本手鏡の内容や成立、張り込まれる名物切れについて調査し得た範囲で紹介してまいります。その中でもまた本手鏡にはですね、親戚資料や散閲歌集の段階など貴重な資料も多く張り込まれておりますので、その中でも散逸してしまった歌集、伝亀山院筆、金剛院切れの進出段階を取り上げて位置づけを行いたいと思います。まず本手鏡の内容についてご紹介してまいりますが、今回の国際シンポジウムには国文学、小学の研究者だけでなく他分野や一般の方々の参加も多く見られますので、個室や手鏡という言葉についてもですね、簡単にお話ししてから本題に入ろうかと思います。まず、個室とは資料の1の括弧1に挙げましたが、挙げました通り、個人の優れた筆跡
を、意味しております。現在で言えば、古代から江戸時代までくらいの、優れた筆跡を指す言葉です。しかし一般的には、平安時代から鎌倉時代に書かれた書の名跡を指し、ことに古今和歌集や、和漢語詠集などの詩歌を書写したものを古筆と呼んでおります。南北朝時代に活躍した能書、祖元発心能の書論、地獄書に古筆という言葉が見出されるのが古筆の古い要例とされていますが、ここでは古剣の優れた筆跡として記されています。つまり南北朝時代から見て古剣の優れた筆跡ですので、平安時代から鎌倉時代に書かれた書の名跡ということになります。例えばですね、定家筆の古今和歌集であったり、列帳本、和漢語詠集、和漢語詠集ですね、漢詩や和歌を書き込んだもの、というものがですね、該当するかと思います。またこれらの、古筆は元は漢詩本や冊子本といった本、として書かれた、ものが、集となります。これらの本の形態をとどめた古筆はその前にですね、本というのは漢詩本が一番古い形態なんですが、それ以降ですね、折本の形式、ちょっと画像は分かりづらいですけれども、こう蛇腹状になったようなものが折本と言われるものになります。それから、漢詩本や折本では使いづらいところも多くありますので、現在の冊子のタイプが、徐々に作られていきます。冊子本の形態としましては大きく2種類に分けられますが、列帳層といって、糊で留められた、冊子本のタイプがあります。別名古帳層とも呼ばれております。それから、紐で閉じられた、鉄帳層と言われるものが、あります。こちらはですね、何条かをこう重ねていくということで列帳層とも呼ばれています。この他に、江戸時代以降ですかね、江戸時代になると、大量にですね、漢本、版本というものが、印刷されていきますが、その中ではこれらの想定だけではなくてですね、袋とじ本というものも、使われています。でこれらの本の形態をとどめた古筆は茶道の隆盛とともに古筆愛好の風潮が高まり、一巻一冊の古筆をですね切断されて古筆切れというものに変化していきます。段間として掛服や掛け軸に仕立てられたり手鏡に貼られて鑑賞されていきます。掛け軸というのはこういったものになります。それから手鏡というのはですね、今皆さん見ていただいているものがそれに当たるんですが、手鏡に貼られて鑑賞すると申しましたが、この手鏡とは1の括弧2に示しましたように、手は筆跡、鏡は顔を映す鏡、あるいは模範の意味、つまり手鏡はあたかも鏡を開くように手軽に鑑賞できる厚手の紙で作られた折状に個人の優れた筆跡を貼り込んだものとされます。簡単に言えば写真のアルバムや切手やカードの収集帳と考えていただければと思います。これらの手鏡は当初は古筆を鑑賞することを目的として制作されたものですが、古筆の鑑定が盛んになると古筆美という鑑定家が出てまいります。いわゆるこれがですね、古筆家というものの誕生になります。大体時代で言えばですね、豊臣秀次の頃に、両者という人物が古筆という、姓を拝領したところからですね、古筆家、というものが誕生していきます。彼らのような鑑定を生業とする皇室家に鑑定の指針、資料として備えられ、また公行や大名家にも何冊も設置されるようになっていきます。現在国宝に指定されている陽明文庫に所蔵される大手鏡、MOA ミュージアムの漢北城、
京都国立博物館の塩草、出光美術館の見るような友はその代表的な例と言えます。極め札についてはですね、鑑定書、彼らが鑑定したものがこの極め札と言われるものになっていきます。表面には推定筆者、こちらの小さい短冊が極め札と言われるもので、上にですね、推定筆者名が書かれます。で、ここは書き出しが書かれて、鑑定した家の印が押されます。で、裏面には日付や内容、鑑定者の死因などが書かれるケースが多くありますが、これらの例はですね、ただ省略されて書かれるケースもありますので、場合によってですね、異なるかと思います。こちら先ほどの圭先生のお話にもあった王羲之の模本になります。ただ極め札にはですね、王羲之ではなくて平安時代の能書小野東風という形で当時の人はですね、推定した、という結果になっております。それでは、伝承筆者、いわゆるこの極め札に書かれているものを伝承筆者と言われています。現在の感覚で言えばそう言われている程度ですので、親戚その人が書いたという確証はないものです。その点ちょっと違いがありますので、その点ちょっと注意していただければと存じます。それでは、本題の徳川ミュージアム所蔵の、大手鏡について、見ていきたいと思います。本手鏡は横型の折り状で全3畳からなります。寸法は第1畳が縦 55.2 センチ、横 38.8 センチ、厚さは約6センチ、第2畳が縦 55.2 センチ、横 38.8 センチ、厚さは 4.8 センチ、第3畳が55センチ、横 38.9 センチ、厚さは約 4.4 センチの大きな手鏡で、他に所蔵される手鏡に比べても非常に比較的大きな手鏡と言えます。表紙は花火指紋のキーンランドモスが用いられています。要するにですね、鉄製の角金具と言われる、この折り状を守るための、金具がですね、要するに付けられています。これは3畳とも同じ形態をとっておりまして、見返しにはですね、金箔の押し箔が貼られています。でそれ以外に台紙にはですね、金のもみ箔が巻かれています。そういった形できれいな装飾が施された大きな手鏡となっております。いずれの上にもですね、台線等はなく剥落の痕跡も確認できない無名の手鏡ですが、徳川ミュージアムの整理目録によって大手鏡と呼んでいます。また関数や表裏の区別もないので、貼られている枚数等によって便宜的に第1、第2、第3条と区別しております。今回皆さんにお配りしている別の、ビリオン版の資料もですね、こちらも便宜的な掲載順で、お示ししてございます。台紙数は第1条が37枚、第2条が32枚、第3条が30枚。本手鏡、この手鏡に押された個室切れは第1条表に56行、裏に61行、第2条表に55行、裏に41行、第3条表に38行、裏に40行、計291行が貼られています。その全容については別冊のプリントをご覧ください。なお、張り込まれた個室切れの奥に金地の小短冊ですね、こういった小短冊が貼られています。基本的に先ほど見ていただいた極め札とはちょっと違ってですね、こちらには伝承筆者名しか書かれておりません。でこちらの極め札はいずれも同筆と見られますが、本手鏡が制作された際に付されたものと思われます。ただし筆者は不明となっています。極め札には伝承筆者名が記されるばかりですが、本手鏡に付属される個筆行列
御手鏡切れ、短冊の目録によってその内容を補うことができます。一つ目の目録、個室行列は資本牧書、仮と事実冊です。全9丁で有志はありません。寸法は縦 16.2 センチ、横 49.7 センチ。下題は表紙左肩に個室行列と直書きされていますが、内題、奥書きとはなく筆者不明の目録となっています。見ていただいても分かるようにですね、長版の大きな目録、仮と地本になっています。でここには最初の天皇の名前がずらずら上がっているんですが、ここに書き出しが書いてあるものもあってですね、ちょっとこのページはあまりそういった例が見られませんけれども、基本的には筆者名とその切れのですね、個室切れの書き出しが書かれていて、対応するような形で見ることができます。2つ目の目録、御手鏡切れ、短冊の目録は資本牧書全31丁の折本1条です。寸法は縦 18.7 センチ、横 11.7 センチ。表紙左端を耳折りにして、御手鏡切れ、短冊の目録と直書きされています。内題には御手鏡切れの目録と記されています。奥書きに切れの御手鏡、これまで252枚と記されていることから、本目録制作時には252枚の個室切れが貼られていたことが分かります。しかし、奥書きに年期等は記されておらず、こちらも筆者不明の目録となっています。この目録の最大の特徴としましては、書き出しと筆者名が書いてあるだけではなくてですね、当時の価値が書かれています。先ほどのK先生のご発表の中でも小野道具の名前が出てきましたが、小野道風はですね、金10両というような形で書かれていたりします。そういった当時の価格が書かれている点、面白い資料となっています。これらの目録のほかに、冷泉為頼より水戸徳川家の付家老である中山家の当主中山信義へ宛てた書状が2通付されています。内容については口述いたします。さて、本手鏡の書詞については先にお話しした通りですが、ここからは内容について少し見ていきたいと思います。資料の2以降をご覧ください。まず、本手鏡に、収載されている個室についてですが、名物切れとして、当時の個室切れの収集家たちが、手鏡の冒頭に、張り込んでいる伝聖武天皇筆、往生部やですね、写経切れとして著名な伝聖徳太子筆の渦政切れ、また戸隠切れと言われるものが貼られています。これらをはじめとして、仮名作品の最高峰とされ、初心者の手習いにも用いられている伝紀の貫之筆、高野切れ古今和歌集の第3種が貼られています。またこれと同時期にですね、書写されたと考えられている桂宮本万葉集、伝源の下号筆、戸賀能切れというものも収載されています。こちらの資料は下絵がですね、かなり綺麗な個室になるんですが、ちょっと残念ながらですね、損傷が激しいのが、もったいないところかなと思います。その他、潜在和歌集を書写した藤原の春勢筆、日野切れや新鮮漏洩和歌集を書写した藤原の元利筆、山名切れなどの選者直筆とされる個室、戦学の研究で筆者が明らかとされる藤原の協調筆、今木切れ、これはすみません、格子切れですね、今木切れが貼られています。またそれ以外にもですね、室町時代から江戸時代前期に書かれた実質の若返しも多く確認でき、これらは親戚資料として書学や歴史学の分野において大変有益な資料となります。とりわけ、
こちらのですね、藤原の元年61歳の筆とされる和漢の英詩を書いた高切れ、左側が高切れと言われるものです。それからですね、この高切れと同筆とされる山名切れというのは、個性的な技癖がある古筆ですが、選者自筆本の断簡ということで、その資料価値は絶大であります。山名切れは元漢図本で、漁師は銀の砂子を巻き、銀泥でもみじ、蝶、鳥、折り枝を描いたきれいな装飾料色で、選者自筆、自身による聖書本とおぼしき点も数多く見られます。漢詩には元年の加点、いわゆるこの読む時の加点がですね、この端に付されているんですが、ちょっと分かりづらいですよね。この両端に書かれているのが加点になります。そういったものがですね、選者自筆ということで、そういった点からも、国語学の点からも貴重な有益な資料として扱われています。こちらは古筆学体制には当該段階を含めて24行が収載されている、現存数は少なくはありますが、選者自筆ということでかなり貴重な資料といえます。その他、本手鏡に収載されている名物切れの多くは、有益な資料とされ、小松茂美先生編の古筆学体制に画像または釈問が掲載されています。しかし、すべての画像が載っているわけではなくてですね、本手鏡に掲載されているいわゆる名物切れといわれる貴重な資料だけがですね、この古筆学体制に収載されていっている、というような状況になっています。その他、本手鏡に収載されている名物切れの、すみません、しかしですね、伝源の春来筆、高光周切れや伝宗隆親王筆の神楽歌切れといった資料をですね、本発表で取り上げる伝亀山院筆、金剛院切れなど古筆学体制に収載されていない進出資料といえます。伝亀山院筆、金剛院切れや伝藤原の金刀筆、格子切れなどは三逸歌集の古筆切れとして、国文学の資料としても大変貴重なものと言えます。ここでは高光集と神楽歌切れについて簡単にご紹介してまいります。高光集切れは中高36河川のですね、一人、藤原の高光の歌集、高光集を書写したものです。元別町荘の冊子本で珍しいラモンの料紙が用いられています。ラモン紙とは左にちょっと拡大しましたが、綾のですね、藍色の紙をこう小さく細かくですね切り込んで、それをこの普通の白い紙にですねすき込んでいる、すきかけているというものがこちらのラモン紙と言われる紙になります。こちらの紙は伝藤原の宝税筆の法輪寺切れの取り雲、それからですね藤原の去り筆とされる筋切れ、西本願寺門36人衆など数少ない装飾加工となっています。書写年代は12世紀初め頃とされ、古筆学体制には11行、うち1行は見開き2ページ分が収載されています。本段巻は寝室の1行で縦22センチ、横13センチ、10番架から13番架の言葉書きまでの9行が記されています。次いで宗隆親王筆、神楽歌切れは神楽歌を記した古筆切れで、神楽歌の古写本には東京国立博物館に所蔵される国宝の源信義筆、新華章、陽明文庫所蔵の藤原の道長筆、神楽和言皮膚などがあります。古筆切れには伝宗隆親王筆、神楽歌切れの2行が知られており、1行は国宝の手鏡漢北城、MOA ミュージアムに所蔵されているものです。そちらに押された8行、
もう一葉は、飯島俊慶議長、個筆名用集の解説が挙げる11行で、これを転載する個筆学体制は今その所在を知らないとしていますが、この一葉が、本手紙に押されているこの一葉が、この一葉と一致するわけですね。ただ紹介されているのは前半部分だけですので、今回の後半部分に関しましては初めて公開される新資料となります。本眼巻は元関数本で、量子は著子、縦 29.1 センチ、横 47.7 センチ、11世紀半ば頃に書かれた筆跡と考えられています。伝承筆者名を記した国札はありませんが、付属目録、個筆行列、にはちょっと記載がありませんけれども、目録の2ですね、御手鏡切れ短冊の目録には、金2両伏見筆と記されています。当目録編纂時、御手鏡切れ短冊の目録が編纂された当時に貼られたことを示唆しています。次いで、本手鏡に仲裁される個筆切れの配列についてですが、資料の2の括弧2をご覧ください。当初、手鏡には定まった形式はなく、個筆切れ、個筆形の鑑定の指針として手鏡が用いられるようになるにつれ、京都国立博物館所蔵の模試草のように一定の配列で貼り込まれていくようになります。笠原正府著、手鏡行列には直筆、親王家および設計、聖画と続け、その次に名人の部を立てて、閲覧駅並びに三席の類をはじめ、時代官位にかかわらず、有則、華道、知得、名誉抜群の人を挙げたり、次に世尊寺家は地獄道の棟梁たるゆえたり、次に人として諸教を列す、その末に至りて、華道の公人、また儒医、茶人、農書家、農書など並びに統筆をいたす。裏は聖徳太子をはじめ最初として経義連の類を次第せり、その次に諸門種、次に二条冷税家、次に如筆、武家および新官等、次に諸中並びに連画師等なりと記されていますように、表には直筆、天皇の筆跡ですね、親王、設計、聖画、名筆、名人、世尊寺家、諸教、神家、神家、華道、儒医、茶人、農書、唐人を配していきます。裏には経義例をはじめとして、瞑想、諸門跡、それから華道、華道家は二条家、冷税家、下冷税、二条冷税所有という形で流れていきます。その後に如筆があり、武家、新官、国中と連画師という順番で配していくのが、定められた一定の形式という形になっていきます。ただし本手鏡の各条を通覧しても、貼り込まれた個筆切れは、その順序に規則性は見出されません。手鏡行列等に見られる、規則正しい配列とは合致していないのです。貼り込まれた、貼り替えられた痕跡も多く見られるため、仮張りされた整理段階の手鏡と考えることができるかと思います。なお、付属される2種の目録は、それぞれに違いは見られますが、手鏡行列に示される、配列に準じて、記録がなされています。さて、本手鏡の成立については、いささか明らかにしがたいわけですが、現状の調査で分かっている範囲で、成立について言及しておきたいと思います。本手鏡に、貼られている極め札は先ほども、お話しした通り、伝承筆者名が同筆で記されていますが、その筆者は明らかになっておらず、手鏡に貼り込まれている古筆や極め札からは推定できません。付属される目録の制作時期も不明のため、成立に関する手がかりとしては、付属文書2通が挙げられます。この書状の内容については、元徳川ミュージアム研究員の堀智弘氏の調査結果をもとにご紹介いたします。
2通の手紙は、霊勢中将為頼より、中山備前守殿へ宛てられた手紙です。霊勢中将為頼は、霊勢家10代、当主、霊勢為頼で、中山備前守殿は、水戸、徳川家の付がある中山家の当主、中山信義となります。為頼が中将の在位期間は1618年から1627年。文章中、水戸徳川家の当主を指す中納言様とあり、為頼の生存時、水戸徳川家の当主、頼房が中納言に任官するのは、将軍家光が寛永3年1626年に上洛に空母した時となります。したがってこれらの文字が寛永の3、4年に書かれたこととなり、本手鏡が成立した時期というものがですね、少し明らかになってきます。この2通の手紙の内容は、水戸徳川家の所蔵される、水戸徳川家に所蔵される御手鏡、大手鏡について、為頼が鑑定し、どれも親戚、本物と判断したということが分かります。これは霊勢家が家職として和歌を営んでいたことから、頼房は大手鏡の鑑定を依頼したものと思われます。またこの時期、この時ですね、鑑定のために大手鏡は水戸より京都に移送されたことも判明しています。また、霊勢家が大手鏡の鑑定を依頼されたことが洛中で噂となり、近中の五味能天皇からぜひ見たいとの要望が出されたことが書かれています。しかし一度は断ったようですが、再三五味能天皇よりぜひにと言われ、為頼がもう断りきれず、ついに実験となり、一段見事と評価されます。さらに、五味能天皇が大手鏡に収載された古筆のうち、金松、理事、津森の3種を所望してきましたが、これをなんとか断ったと記されています。金松は能書家、清水谷金松、理事は唐の高僧、津森は鎌倉時代の歌人、津森国冬か、その子孫にあたるかと思います。この3点は現存の手鏡には確認できず、目録にもこの3点は確認できませんので、2種の目録が制作される前に剥がされ、別の形で収蔵がされていったというふうに考えられるかと思います。場合によっては五味の天皇の一度は断ってもですね、もしかしたら、そういった宮家に収蔵されていくということも考えられるかと思います。津森がですね、先ほど申しました津森が国冬でなく、常国という人物であればですね、ナンバー69に添付されているものがそちらになるかと思います。さて、五味の天皇に一段見事と評価されるだけの古筆切れが収載されているわけですが、一点不審な点として挙げますと、当時の手鏡のルール、一般的とされる配列に従って並べられていない点が一点不審と言えます。天皇に見せる上で、現状のようにバラバラに張り込まれたような状態であったのか、その点だけが不審な点と言えるわけです。この点に関しましては、付随のですね、目録等を精査しながら、こう張り込まれている状況をですね、考えていくことができるかと思うんですが、現状ちょっと、今のところはですね、当時の現存の姿というものは、明らかにしがたい点となります。目録2種の記載内容に着目しますと、別冊の資料を一覧しても、ご覧いただけると分かると思いますが、それぞれの目録に記載があって、手鏡に確認できないものは、後に剥がされた可能性を指摘できます。逆に各目録に記載がなく、収載されている古筆切れというものも散見されます。こちらは逆にですね、目録が制作された後に貼り込まれたということが言えるかと思います。別釣りの資料に関しましては、古筆の内容が書かれています
後にですね、右端に目録1、目録2という形で、連関させてありますので、当該の個室がですね、どちらの目録に収載されているのか、記載があるのかということが、資料には、資料を見ていただければ分かるかと思います。例えば、177番の電気の綱行き室本屋切れ古今集は両目録にも記載があり、当初より伝来していたということが分かります。しかし、ナンバー176のこちらの小さい方ですね、に関しましては、どちらの目録にも見ることができませんので、後にですね、貼り込まれた、目録が作成された後に貼り込まれたものというふうに言えます。この956番間の段階の言葉書きは手鏡に貼られているんですが、本家の方ですね、作者名と、それから和歌本文に関しましては、掛け軸の形で、徳川ミュージアムに所蔵されています。ですので、この掛け軸を作った際にですね、こちらの不要となった言葉書きに関しては、所蔵される手鏡に貼り込まれていったということが考えられるかと思います。そういった徳川ミュージアムに所蔵される資料も、見ながらですね、今後一層考えていく必要があろうかと思います。ここまで本手鏡の内容について触れてまいりましたが、本発表の主題でもある伝亀山院筆金剛院切れの進出段階について見ていきたいと思います。伝承筆者を亀山天皇、または合田天皇とする金剛院切れは、久保木秀吉の研究によって微小定数化とされ、散逸した歌集の一つとされています。金剛院切れは、今スライドで映しているものがいわゆる金剛院切れと総称されている古筆切れになるわけなんですが、一般的に金剛院切れというとですね、こちら一番左端、右端のものが金剛院切れと呼ばれて、図録や辞典等の解説には書かれています。この金剛院切れは漁師に近々例で雲、霞、狩り、土波、草木などの下絵を描き、歌を一種産業に書いているのが特徴となります。亀山院の手によるものが断定できませんが、書風並びに漁師の装飾技法から13世紀末から14世紀前半、天皇の活躍期の書者と考えられています。近年別府節子氏によって金剛院切れのような装飾料紙に和歌のチラシ書きの古筆切れの再検討がなされ、金剛院切れと総称されてきた一連の古筆切れを数種に分類するとともに、大覚寺統二条派主導の直線集の専従の理に院や天皇自身を含むこれを中心とした身内の男女の皇族によって読まれた王政百首のような公的な百首とは性格の異なる家的な、私的なですね、百首か、これに類する家群の可能性が考えられると言及されています。本発表では別府市の研究成果をもとにですね、当該段階の位置づけを行ってまいりたいと思います。なお、今皆さんに見ていただいているこの金剛院切れ、というのは、大きく分けて4つに分類されています。いわゆる金剛院切れ、と言われているものと、それからですね、金剛院切れに類したものが他に3点あるわけなんですが、一つは金剛院切れにかなり近似した装飾が施されている金剛院類切れ1と言われるものです。それから、金剛院類切れ2というのはですね、同じく産業書きで、近隣したいところに書かれているんですが、大きな違いとしては、上に愛の雲、それから下にですね、紫の雲を配した内曇り文様が使われている点が大きな違いと言えます。その他、
混合印切れ、混合印類切れ1の方にはですね、あまり細かな金箔を貼るという装飾はあまり見られないんですが、こちらの混合印類切れ2にはですね、そういった金箔を使いながらこうやって雲や霞をですね描くといったケースが見られます。また巻物切れに関しましては、一見して違いがあるようにですね、雲や霞をですね、金銀の砂子、それから金箔、銀箔といったものを配して装飾したものに歌が3行が書かれています。今回の発表では、当該難関の類似性から言ってですね、混合印切れ、それから混合印類切れ1というものを対象として、比較検討をしてまいりたいと思います。さて、比較対象となる混合印切れについては先ほどお話ししました通りですが、混合印類切れ1についてはですね、料紙、書風について別府紙は、料紙は上部に金銀泥で雲、霞、鳥を中ほどから下部には流水、土波、岩を描き、土波のあたりに松、流水のあたりに足、草を描く、白桃を用いず余白を多く残してモチーフを繊細に描くところは混合印切れの料紙装飾に似る。書風は混合印切れの仮名の書風に似るが、混合印切れよりも一字の高さが扁平で丸みが目立ち、特に野の右の弧の部分の膨らみが特徴があるとされます。野の字に関しては後ほど比較対象しますので、その時に拡大して見せたいと思います。文字の大きさが比較的揃っているせいか、全体として混合印切れのような立派さ、奔放さがないと述べています。ちょっと失礼します。また池田和臣先生は、画像の資料、当該難関の、連れと思われる、当該難関のというのは混合印類切れのですね、混合印類切れ1と混合印類切れ1のですね、連れと考えられる個室をお持ちですが、その1をですね、炭素14年代測定を行いました。最も確率の高い655BP を歴年代に構成した値が1296年である。神山天皇の生存期と重なる測定結果である。また鎌倉松から南北朝の頃の直線集の専従資料としてかなり身分のある女性によって英進された王政百種かそれに類する家訓ということも齟齬しない結果であると、当該個室の制作年代が推定通りであることを裏付けています。本手鏡に収載される混合印類切れ1というのは全部で5行確認されています。ちょっと資料の都合上、丸5番に関しましては個人像の資料で論文等で発表されているものを転載していますので、こちらは白黒の画像となっています。本手鏡に収載される伝亀山院筆混合印切れは寸法は縦 27.5 センチ、横 13.7 センチ、極め札は亀山皇帝と記され、目録1、個室行列に亀山皇帝、御手鏡切れ短冊の目録に書き出しのほか、金子2両亀山院親戚新刊と記されています。料紙は上部に雲霞、蝶鳥、下部に流水、水鳥を金銀泥で描いた美麗な料紙が用いられています。雲霞というのはこれが雲ですね。雲霞です。それから飛ぶ鳥がちょっと見づらいかと思いますが、十字のような形で描かれています。で、蝶がこの辺りに飛来しているのが分かるかと思います。それから水辺
水の流水の流れる、ところが書かれていて、その上にですね金銀泥で、水鳥が、数羽、描かれています。こちらの、量子装飾を見ますとですね、別府市の研究と一致していることが、分かるかと思います。それでは、図版をですね、比較していきたいと思いますが、これらの、当該段階のですね、特徴を踏まえますと、本量子、量子の装飾、筆跡からですね、当該個室は混合因類切れ1に分類されるかと思われます。それについて、いくつかの点を比較検討しながらですね、実際に位置づけを行っていきたいと思います。まず量子装飾についてですが、飛ぶ鳥について、飛ぶ鳥、それから蝶ですね、で水鳥と、水の流れについて少し比較検討していきたいと思います。当該個室が、一番左側、こう十字型のような形で、飛来している鳥が描かれています。真ん中は、混合因切れ、になりますが、飛ぶ狩りを、真後ろもしくは真正面から見たような形で、群遊しているのが描かれます。それから別の箇所にはですね、それがですね横から見たような形で、飛来している鳥が描かれています。で混合因類切れ1の方には、今回の当該段階と同じようなですね鳥の外形が描かれているというのが、分かるかと思います。今度は水鳥の造形に目を移したいと思いますが、残念ながら混合因類切れ1にはいずれにもですね水鳥の造形はありませんでしたので、混合因切れと比較してその違いについて述べたいと思います。左側が当該個室になります。金銀泥でそれぞれに描かれていますが、当該個室に書かれている水鳥に関しましては、こうアルファベットの大文字の L のような形でこうちょっと横長にですね、扁平に書かれているのが、特徴になります。逆に混合因切れに描かれている水鳥に関しましては基本的に銀泥で描かれていまして、どちらかというとこう卵型のような丸みを帯びた造形が、目立ちます。一概にこれだけで、違うというふうに言い切れないところがありますが、こういった違いがそれぞれですね、見られるというところが言えるかと思います。続いて、蝶については混合因切れにはこの蝶が飛来しているのは確認できませんでしたので、当該段階の蝶の飛来とそれから混合因類切れ1に見られる蝶の飛来を確認し、それぞれちょっと比較しました。ちょっと画像はプロジェクターちょっとぼやけていて見づらいかと思いますが、造形はかなり一致していることが分かるかと思います。それから波の形ですねに関しましては、これはですね少し難しい点があるんですが、そうですね。混合因類切れにはですね、今回の当該段階と同じようなこういった波文様が、描かれています。それと比べるとですね、今回、比較に挙げました混合因切れに描かれている波文様というのはちょっとこういった大雑把な形で描かれています。ただし個人像となっているこの資料だけにですね、水辺のこの流れが書いてありますので、実際にこれが混合因切れの一葉として見ていいかどうかということは今後の検討課題だろうかと思います。それ以外の混合因切れにはこういった水辺の流れというのはありませんで、波と見ていいのかド波と見ていいのかというような箇所がありますが、今回の当該段階の水辺の文様とは異なるということが伺えるかと思います。そういった量子装飾の点から言いますと、混合因今回のですね当該段階は混合因類切れにかなり近似しているということが言えます。
続いて、文字の比較になりますが、筆跡に着目しますと、歌一首を3行書きにした筆跡は、重厚なゆったりとした線と、細く流麗な線とで表現され、混合印切れ、混合印類切れにかなり酷似しています。別府市は混合印切れよりも一時の高さが扁平で丸みが目立ち、特に野の右の弧の部分の膨らみに特徴があると述べています。下絵同様細かく比較していきたいと思います。まず別府市も指摘しているような野の造形に関しましてですが、別府市の言っている野というのは乃木坂の野の方を示しています。今回スペースをちょっと活用するためにですね、能力の脳もかなり、頻繁に使われていますので、こちらもですねそれぞれにちょっと比較を試みてみました。で実際に比較してみますと、当該段階のこの野の形造形に関しましては、この混合印切れがこう縦に伸びるような形で書かれているのに対してですね、少しこう腰を据えたような形で書かれる混合印類切れに、近似しているかと思います。ただ造形だけではなくてですね、筆の入り方が、少し異なる点が見られます。1画目がこの縦角の部分になりますが、2画目の入りがですね、混合印切れに関しては基本的には下からこう上にこうすくうような形で下から上にこう入って、流れが、見えます。逆にですね、混合印類切れ、それから当該段階には、縦角を書いて跳ね上げてから上からすくうようにして、2画目に移っているというのが分かるかと思います。こういった点からですね、当該段階のどの字に関しましては混合印類切れ1に近似していることが分かります。能力の脳に関しましては大きな違いはそれほど混合印切れ、混合印類切れとは見られませんが、最後の収筆をですね長く伸ばしたところが特徴になります。こちらに関しましてはそれぞれどちらにもですね見られる点になりますが、当該段階とそれから混合印類切れに関しましては少し造形をこう扁平にしたような形で書かれているのに対して、混合印切れの方は縦に伸びたような縦長の造形で形作られているのが分かるかと思います。続いて同じようにですね、「あ」について比較してみたいと思います。今回混合印切れの「あ」の造形は2例しかありませんでしたが、それ以外ですね、混合印類切れとそれから当該段階と比較しますと、「あ」に関しましてはそれほど遠くない造形で書かれているかと思います。太めのどっしりした形で、それぞれにですね近似した点が見られます。ただ今回指摘したいのはですね、混合印切れ、混合印類切れと当該段階がかなり近似しているということを今回指摘しておきたいと思います。とりわけですね、合うもしくはありという造形がそれぞれに見られますが、これだけを比較してもですね、かなり連綿の仕方、文字のそれぞれの造形が近似しているということが分かります。同じく矢の造形に関しましても、当該個筆とそれから混合印類切れ、混合印切れと比較しますと、この1画目の膨らみの部分ですね、大きく丸を描くように描かれるのが混合印類切れと当該段階になります。少し扁平に潰して、ちょっと楕円形のように描くのが混合印切れ、そういったちょっと違いがですね見られるかと思います。何に関しましても同じように比較を試みましたが、こちらはどちらもですね同じような造形で描かれている点が見られます。また漢字の「な」もですね混合印切れ、混合印類切れに見られましたが、造形としては一致している、近似しているのが分かるかと思います。当該段階は少し草書に近い形、それから類切れは行書に近い形で描かれていますので、そういった書体の違いというものもですね多少、ちょっとあってですね違うように見えるかと思いますが、
1画目、2画目の、この夕方の U の字に関してはですね、かなり造形が近似していると言えます。同じく、もの造形を比較しますと、字母に近い形のもとですね、ひらがなに近い形のもがあります。こちらどちらも、比較、対象となるのは、ひらがなのもの方は両方とも出てきますが、こちらに関しましては混合韻切れも混合韻類切れも、当該単管と同じような造形をしていますが、細かく、こう比較していくとですね、混合韻切れが外側から弧を描くように、こう書いているのに対してですね、混合韻類切れ、それから当該単管は、上部の方からまっすぐスッと入っているのが分かるかと思います。こういった違い、それからこの漢字に近い方ですね、の最終角をこうぐっと伸ばしているところが混合韻類切れと近似している点かと思います。それから同じく他、お堂の堂という字とですね、ちぎりに関して少し比較してみましたが、ちぎりに関しては下のぎりの部分がですね、それぞれ違う崩し方をしていますので、完全な比較にはなりませんが、連綿の雰囲気等ですね、かなり一致するところがあるかと思います。お堂の堂に関しましては、造形としてはそれぞれにですね似通っている部分はありますが、混合韻切れが非常にこう縦長にですね、類切れや当該段階よりもさらにこう縦長に造形をしていますので、そういった点が相違点と言えるかと思います。最後に連れの特定のために中村の状況を比較しておきたいと思います。今回決定的に混合韻類切れと言える点がこの中村と言えます。混合韻切れにはこの中村というのが見られなくてですね、混合韻類切れにしか中村は見られません。ですので混合韻類切れと当該段管と比較してどれほど一致するのかというところをですね見ていきたいと思います。少し、見づらいかと思いますが、赤丸、青丸、緑丸、黒丸、黄色丸でそれぞれ、一致する部分を示してあります。とりわけ当該段管と、こう一致する部分が、多いのはですね、丸3番の関北城、上が関北城で下が高松城ですが、この関北城とかなり一致している点が、見られるかと思います。この中村というのは場所によってですねかなり異なるわけですが、今回の段管はもともと関数本ということで、同じ等間隔に中村が入っていくわけですね。こう場所によって深さが変わりますので、深いところ、浅いところというものが出てきます。それによって多少の造形の違いはありますが、かなり同じようなところにですねこういった虫食いの状況が確認できましたので、そういった点からも、今回の当該段管は混合韻類切れ1に、近いということが分かります。以上のように、下絵などの、装飾、や筆跡、中村の状況よりですね当該個室と混合韻切れを比較して検討してみました。混合韻切れは数種類に分類されますが、量子装飾、書風、中村の状況などから、本段管は混合韻類切れ1に分類することができます。とりわけ中村の形状が一致することから、国宝に指定される、MOA ミュージアム所蔵の手鏡関北城に収載される混合韻類切れ1の連れであることは、間違いないでしょう。また中村の状況からですねかなり近接した箇所に当該段管があったということが言えるかと思います。つまり本段管を加えてですね混合韻類切れ1は全6両計11種となります。たかだか3種ばかりが追加となりますが、本資料は散逸してしまった歌集として、また女性の若返しを考える上でこの3種というものはですね、国文学、とりわけ和歌文学において大変貴重な資料ということが言えます。
本発表では徳川ミュージアムに所蔵される大手鏡の内容を紹介するとともに、収載される名物切れの一部を紹介しました。また、今回は寝室の金剛印切れを取り上げて位置づけを行ってまいりました。今後は収載される他の個室切れを精査していく必要があります。収載される個室はそれぞれが難関でしかありませんが、出典不明の個室切れは未消歌集もしくは未消物語の可能性も内在しています。そういった個室切れをそれぞれに位置づけをして元の形を丁寧に復元していく作業というのが今後必要になろうかと思います。また本手鏡には若返し等貴重な実質資料が収載されていることだけでなく、それぞれのこの若返しはですね、それぞれの歌合わせ歌会を表出する資料でもあります。このような資料の整理も急務と言えるでしょう。以上発表終わります。ご清聴くださりありがとうございました。